朝露に濡れた小さな黄色い菜の花。四万十市新田の四万十川の河川敷では2キロにわたっておよそ1000万本の菜の花が自生しています。市によりますと、菜の花の咲き始めは少しずつ早くなっていて、今年は1月下旬頃だったということです。今朝の県内は放射冷却などの影響で冷え込み、最低気温は梼原町で氷点下 2.6 度、伊野町本川で氷点下 2.1 度、四万十町久保川で氷点下2度と、県内16の観測地点のうち5カ所で0度を下回りました。四万十市中村でも 0.2 度と冷え込みましたが、菜の花が春の足音を感じさせてくれます。四万十市新田の菜の花は今月下旬に一番の見ごろを迎え、来月中旬まで楽しめそうだということです。